今日はですね、私のチャンネルではもうおなじみに、なってきましたビッグミーの、電子書籍リーダー紹介したいと思います。ただ今日紹介するのはすごく珍しいです。こういった電子書籍リーダーですね、こういったもの大体やっぱ文庫本に近いのか、タブレットサイズというものが多いですよね。以前にはまるでノート PC のようなビッグミーの端末紹介をしましたけれども、割と要は大きいっていうことです。ちょうど本みたいっていうことなんですが、逆にでもその出先で見るっていうことになると、実はスマートフォンサイズの方が適しているという方もいらっしゃるんじゃないかなと思います。そういうための商品ですね、こちら。はい、見てください。もう小さい。箱が小さくて、はい、開けるとですね、すごいですね。もうスマートフォンサイズです。で、当然ですね、これ電子ペーパーになってますんで、もうすでに表示されていますけれども、非常に見やすいですね。で、これ、非光沢だな。光沢か。ちょっと光沢があるけど、でも本当の光沢ではないと思います。すごくわかります？めっちゃ本当に印字されたみたいに綺麗になってますね。だから本当に片手で持てる。だから文庫本よりももっと小さい、要は満員電車で立ちながら手で持って本を読んだりするにはちょうどいいスマートフォンサイズじゃないかなと思います。それでは早速見ていきたいと思います。それでは同梱品を見ていきましょう。同梱品はまずですね、いわゆるSIM ピンみたいなものです。ただこれはですね、SIM カード入りません。音声通話は非対応です。スマートフォンではないということですね。なのでこれはですね、マイクロ SD カードスロットを開けるピンになります。あとは説明書ですね。こちらは英語ですね。日本語の表記ありますね。一応日本語対応しております。あとは同梱品としてですね、ケースついてますね。これも嬉しいですね。これもちょっとスマートフォンっぽいですよね。こちらはですね、専用の、ケースがついております。で、これはですね、ちょっと半透明なマット調のですね、TPU の柔らかいケースになっております。で、こちらが本体ですね。で、後ろはですね、こういう感じです。ちょっと革っぽい感じ、触った感じはね。でもプラスチックですね。要は革の表面のような加工がされているというものです。で、こちらにビッグミーと書いてあって、カメラついてますね。ライトかな？ LED ライトもついているみたいです。で、こんな感じですね。もうこの辺はまるでスマートフォンといった感じです。一応電源ボタンかな？ボリュームボタンに、充電用のタイプ C ですね。あとこちらにですね、マイクロ SD カードスロットに、あとはカスタムボタンですね。これはタフネスマートフォン等についています、アプリとか動作ですかね。なんか操作を割り当てるキーになります。これは後で見てみましょう。上は特に何もありません。非常に小さいですね。本当に今のスマートフォンの中でも結構小さい部類に入るんじゃないかなと思います。あと、軽いですね。やはり本なんで持ってて疲れてしまうようでは困りますので、そういった部分で、ジャストサイズ、片手で持ったまんま本を読むにはもうジャストサイズじゃないかなと思います。それでは重量を測ってみましょう。重量はですね、168g ですね。やはり今のスマートフォンと比較するとかなり軽量です。厚みの方は 8.6mm ですね。この辺は普通のスマートフォンとさほど変わらないかなという感じです。それではですね、立ち上げてみましょうか。もう電源入ってるみたいに見えますけど、これやっぱ電子ペーパーなんで常に表示されたままになっております。一応パワーオフと書かれてますね。だから電源が切れてますよっていうことなんですが、じゃあ電源入れてみましょう。どんな感じになるでしょうか。はい。画面が点滅して、これでついたのかな？ついたのか消えてるのかもわからない感じですね。一応これで電源オンになったのかな？まだ起動してないのか。それでは端末の方立ち上げてみましたけれども、こんな感じです。どうですか？すごくディスプレイが、綺麗というか、本当に電子ペーパーということで、紙に印刷されたような、すごく見やすく落ち着いた感じに見えてると思います。肉眼だともっと綺麗というか本当に紙みたいな感じです。ちょっとピントが合いづらいかもしれませんが、わかります？すごいいい感じですよね。で、白黒なんですよ。またそれもいいですよね。だからスマートフォンのようにはちょっと使えないんですけども、やっぱり文字を見たりするには、すごく見やすいディスプレイですね。だからやっぱり本を読んだりするには本当に最適のデバイスかなと思います。で、これすごく綺麗に見えるんですが、実際見るとですね、ちょっと文字が
ギザギザしてるんですよ。ただそれがより紙っぽいと言いますかね。昔昭和の頃はですね、学校で刷ったプリントとかね、なんか計算するプリントとかあったんですよ。それって結構ね、目の粗い紙にね、印刷されてたんですけど、あれと似たような、あれってだから目が粗いんで結構ね、文字がギザギザしてたんですけども、なんかそういうのに印刷されてるような感じで見えるので、なんか懐かしい感じもして、非常に見やすいですね。目に優しい感じになっております。真正面から見るとこんな感じです。どうですか？すごくくっきりと綺麗に見えませんかね？これは今スマートフォンの望遠カメラでね、ズームして見てますけど、どうですか？くっきり、すごく綺麗に見えません？これだけで十分もね、ワクワクしてくる感じですよね。なんか鉛筆で描いたみたいなね。アイコンもなんか鉛筆で描いたみたいな感じですごく親しみの湧くね、感じですね。それではチェックをしていきたいと思います。まずサイズはですね、スマートフォンサイズなんですけれども、基本的にアプリがホーム画面に並んでいるような感じの UI ですね。以前のビッグミーの電子書籍リーダーとはちょっと変わっています。よりスマートフォンっぽい UI といいますかね、ホーム画面になっているといった感じです。ただ中はね、一緒のところも結構ありますので、とりあえずこのホーム画面にアイコンがずらっと並んでいるというのが、スマートフォンっぽいですね。あと下によく使うアプリが並んでたりするのと、あとホーム画面を横にね、スライドしたりするところもちょっとスマートフォンっぽいかなと思います。で、基本的にはここにですね、アプリが並んでいるといった感じです。で、この端末はですね、Android になってますので、Google Play Store ね、使えます。これは以前から、ビッグビの端末は使えますけれども、なので、当然カラーじゃないんでね、使いづらいね、アプリなんかもあるとは思いますけども、一応 Android アプリが使えるというところで汎用性はね、高いかなと思います。で、ディスプレイのサイズは 5.84 インチ、解像度も 1440×720、HD 解像度ですね。画面も小さいし、白黒で文字を見るということであれば、十分な解像度かなと思います。そもそもやっぱりね、スマートフォンとして使うということではありません。一応 4G とかにも非対応なので、その点はご注意ください。それではですね、とりあえず分かりやすいところでブラウザ、ここにありますんでね、ブラウザ立ち上げてみましょう。これはですね、最初から入っているデフォルトのブラウザですね。当然 Google Play Store から、好きなブラウザを入れることできると思います。で、一応タッチに対応しております。はい、こんな感じですね。ちょっと正面から見てるんで、黒つぶれしてる感じありますけど、もう少し角度によっては明るくね、写真も白黒ですけど見えます。こんな感じかな。少しこうした方が見えやすいかなと思うんですけども、でもね、やっぱりカラーではないので、こういったね、ウェブサイトを見たりするのは若干苦手かなというところもありますけど、逆にこういうニュース記事なんかだと、なんでしょうね、新聞を見てるような落ち着いた雰囲気にも見えますんで、なので、ニュース見たりする分には別に白黒でもいいかなっていう気はしますね。それではこれ、タップしてみましょう。はい、次のニュース記事ですね。はい、写真も含めてどうですか？割としっかりと見えますかね。ちょっと今映像が明るいから。はい、こんな感じですね。ちょっと白飛びしてましたけど、それがちょっとカメラの設定なんで、実際こんな感じです。ただ残像がやっぱ出てきましたね。やっぱりこの電子ペーパーの弱点は、残像がスクロールしてるとね、残っちゃうので、今の写真のところ、少しね、映像で分かりづらいかもしれませんが、残ってるんですよ。こういう時は、リフレッシュしないといけないんですけど、これはね、ここからやると、はい、一回画面がね、リロードされたような感じになって、一応残像は綺麗に消えます。はい、こんな感じですね。だからニュース見たりする分には使えるかなと思います。ただ逆に色を確認したいとかね、そういう使い方には使えませんのでご注意ください。やっぱりこういう文字を見たりするには十分じゃないかなと思います。で、これはですね、私の YouTube チャンネルなんですけども、これをですね、この e インクセンターっていうところがあって、ここでですね、今リフレッシュ入りましたけど、一応ですね、この画面の見え方をね、少し変更することができます。今デフォルトになってるんですが、例えばマガジンですね、あと漫画、コミックとかですね、あとビデオですね、動画見たりするときには、こういう設定がいいですよということで、一応最初からね、プリセットされているので、ここから選択することができます。とりあえず動画を見るので今、一応ビデオにしてみましょう。これをお好みでね、設定することもできます。それでは私の動画を
ちょっとタップしてみましょう。はい。広告入るかもしれません。今ね、私の動画再生されてます。向けて売ってるものではないので、普通のですね、量販店とかでおそらくこの端末で売ってない。今動画見てみましたけど、やっぱり動画はなかなかね、このディスプレイだと厳しいかなと思います。見れなくはない。あとは、やっぱり最近動画音で楽しむようなね、結構音声コンテンツ的なものもね、YouTube 増えてますので、そういったものを聞いたりするにはね、一応映像も確認できますしっていうところでは、そういう使い方もできなくはないかなと思います。ただスピーカーの音質はですね、そんなに良くはないですね。ちょっとこもった感じがあります。それではね、電子書籍開いてみました。こんな感じですね。本当に片手で読むには、ちょうどいいんじゃないかなと思いますね。ページめくったりするのもこのぐらいの速度なので、そんなに高性能ではありません。通常のアプリだとちょっともっさりしてる感じありますけど、電子書籍リーダーとしては、十分な性能じゃないかなと思いますね。こんな感じです。やっぱりすごく目に優しいですね。拡大をしてみました。こんな感じです。望遠カメラで見ると本当にね、紙に印刷されたような感じにも見えますよね。はい、こんな感じです。それではちょっと漫画を見てみましょう。さすがにですね、白黒なので、こういったカラーなものをですね、見るのはちょっと苦手かなと思います。それでも、見れなくはないですね。ちょっと漫画を見てみましたけれども、やっぱりちょっとね、縦で見るとですね、字が小さくて、さすがにね、小説と違って読みづらいですね。字が本当に小さくて、ちょっと漫画には向いてないかなと思います。あとですね、カメラ搭載しています。アウトカメラ1300万画素、インカメラが500万画素です。といってもカラーで見えないので、やっぱりメモカメラでしょうね。しかもピントが合ってるかどうかも非常に分かりづらいのでちょっとカメラはどうかなと思いますけどね。わかんないですね。ピントが合ってるかどうかすらちょっと分かりません。とりあえず撮ってみます。はい、今一応ね、撮りました。はい、こちらが実際に撮れたやつですけど、いやー、ピント合ってないですね。ピントがそもそも合ってない。もう一回やってみよう。はい。ちょっとピント合ってる音してるんだけれども、はい。ちょっとこれ、見えてないと思うんですよね。ちょっとこのカメラなかなか、OCR で使うには難しいかなという感じですね。一応ギャラリーアプリで写真を見ることはできます。ここから OCR できるんでやってみましょう。一応読み込んでます。はい。一応読めてはいます。てか、ほとんど読めてないですね。ちょっと難しいかな。それではもう一度やってみましょう。なんかピントがね、合ってない。離れた方がいいのかな。じゃあ、ここで。はい。撮りました。写真撮りましたので、もう一度見てみましょう。これですね。文字が少ないので、快速指南って書いてありますね。これなら文字起こしできるかなということでやってみましょう。はい。今ね、OCR しています。見えましたね。快速指南ということで、ここから共有したりね、テキストにエクスポートしたりすることができますけど、ちょっと細かいね、あんまり細かい字のやつはできないかもしれませんが、こういう感じでね、字がはっきりしているものであれば一応 OCR にも利用できます。それではドロイド君とおパンチウサギ撮ってみましょうか。ちょっとピントが、はい、一応撮りました。白黒なんでね、はい。ちょっとなんかピントも全体的に甘いし、カメラはなかなか厳しいかなという感じです。一応撮れなくはないけれども、撮ったところで色もわからないしっていうところなんで、カメラ性能についてはおまけかなと思います。それではこのサイドのね、物理ボタンですね。タフネスマートフォンにはよくあるカスタムキー見ていきたいと思います。こちらはですね、設定のカスタムキーというところから設定ができますね。こちらです。シングルクリック、ダブルクリック、長押し3つの動作を割り当てることができます。それではシングルクリックに、やはりよく使う完全リフレッシュですね。画面をきれいにする完全リフレッシュ。あと、長押しにですね、何がいいかな。ライトありますね。カメラちょっと使えなかったんですけど、ライトはね、懐中電灯みたいな感じでね、スマートフォン使ってる人いると思いますんで、そういう感じで使えればというところで、あとはダブルクリックで、ダブルクリッ
クで、じゃあホーム画面に戻るにしておきましょう。だからアプリは割り当てることができませんね。決まった操作を割り当てることができるというものになっています。それでは今、ダブルクリックでホーム画面だったんで、ダブルクリック。はい、ホーム画面戻りましたね。あとはシングルクリックで画面のリフレッシュです。シングルクリック。リフレッシュされましたね。これ便利だな。はい、これで簡単にリフレッシュできるんで、これはすごく便利かなと思います。あと長押しでライトですね。じゃあ長押し。あれちょっとね、これね、違いました。長押しするとバックライトがついてますね。バックライトがついて、長押しするとバックライトが消えるみたいな。微妙にわかります。長押ししてライトがついた。長押ししてライトが消えた。ここじゃないんだよな。ここのライトつけたいんだけどな。それではね、AI 機能も搭載していますので、こちら AI というアイコンがあるので、これを押してみましょう。はい、そうするとね、先ほど東京の観光地を教えてくださいということで、こんな感じで会話で検索したりすることができますね。ちょっとやってみようかな。これを押して、はい。大阪の観光地を教えてください。これ出ましたね。これで検索。考え中です。はい、大阪には多くの魅力的な観光地があります。いくつか紹介しますね。大阪城みたいな感じで、会話でね、検索したりすることができます。あとは翻訳とかね、テキストの抽出とか、そういったこともできるようです。テキストの磨き上げ、コンテンツの作成ですね。あと、文章を作ったりする AI 機能もあります。で、あと画像も生成できます。先ほどね、生成してみたんですが、ちょっとじゃあ、ここから、これね、一応例がありますので、じゃあ塗り絵、ミニマリストの宇宙風景。これで画像生成。もちろんここで自分でね、プロンプトを入れて作ることができます。ただ、白黒なんですよ。ただ画像を作れるんですけど、白黒ということですね。で、結構辛抱強くお待ちくださいということなんで、結構時間かかってますね。そうするとね、画像できましたので、これタップしてみましょう。はい、こんな感じでデザインですね。なかなかミニマリストの宇宙のデザインいいですね。ただこれ色がついてるかどうかはわからないですね。白黒でもなかなかおしゃれではありますが、ここになんか人がいるみたいですけどね。なかなかすごいですね。なかなかおしゃれなんですが、一応色がわからないということです。で、さっきもね、なんかこの女の子が絵を描いてる画像をね、生成したんですけども、これも多分写真っぽい映像だとは思うんですが、やっぱりこのディスプレイだとそこまでわからない、色もわからないっていうことなんで、ちょっとこういう画像系の取り扱いは難しいかなと思います。で、やっぱりこう残像出てきましてね、これリフレッシュします。で、あと AI ノートということで、文字起こしできるボイスレコーダーもついております。ただこれね、面倒なことにいちいちこの言語を日本語にしなきゃいけないんですね。最初多分中国語にデフォルトでセットされていて、保存されないみたいなんで、いちいち日本語に切り替えてから、録音しなきゃいけないんで、ちょっとここはね、アップデートで改善してもらいたいなと思います。ちょっと喋ってみますね。こんにちは。私は娘のスマホです。今は文字起こしのテストをしています。音声の入り方どうでしょうか？リアルタイムで文字起こしをしてくれるみたいですね。なかなか速度的には問題ないので、意外と使いやすいかなと思います。だからこの端末はですね、電子書籍リーダーと、あとメモ帳的な感じでね、ただ、ボイスでね、声で録音するっていう感じのメモ帳になると思います。ペンとかついてないので、そういう使い方には向いてないし、ちょっと画面が小さいんでね、基本的に文字で入れるっていう分であれば、結構いいんじゃないかなと思います。それではこれで終わりにしたいと思います。そうするとこんな感じでね、録音されます。で、同時にですね、文字起こしされているんですが、はい、どうですかね、精度的には。最初リアルタイムでやってるときは結構間違ってるような感じでしたけど、最後は、ちゃんと修正して、割といいですね。はい。なかなかいいと思いますね。で、これを要約したりできるってことかな。AI 機能、AI に飛ばして、はい。これどうなるんだ？これで要約されましたね。スマホの利用と機能ということで、音声認識のテストをしていて、使用感と目的と。で、対象ユーザー、ペンなしで音声メモ機能を重視するユーザーには適しているということで、簡単にですね、文字起こしから一発でね、要約してくれるということなんで、これなかなか面白いかなと思います。で、動作はね、かなりもっさりしてるんですけれども、一応メモリーは 6GB、ストレージは 128GB です。で、一応マイクロ SD カードが利用できて、こちら最大 1TB に対応しています。
で、一応参考程度のね、オクタンベンチマークやってみましたけれども、非常に低いですね。シングルで5700、マルチで72000ということなんで、やっぱりね、今のスマートフォンみたいにサクサクは利用できませんので、あくまでも電子書籍リーダー的な使い方が適している端末だと思います。ということで今日はですね、ビッグミーのですね、電子書籍リーダーハイブレイクの、白黒版ですけれども、こちら紹介をさせていただきました。やはりこの端末の最大の魅力は、片手で使える電子書籍リーダーというところですね。胸のポケットにも入るようなコンパクトサイズで、さらに片手でね、操作できますので、最初にも言いました通り、満員電車でね、片手しか使えないと。片手で捕まって片手で本を読みたいという方には、やっぱりタブレットだとね、片手で操作は難しいと思いますんで、そういう部分でこのスマートフォンサイズの電子書籍リーダー、なかなか使い方によっては面白いんじゃないかなと思います。で、注意点はですね、スマートフォンのような形状ですけど、スマートフォンのようには使えませんので、あくまでも電子書籍用の端末というところで、割り切って使う端末かなと思います。で、あと価格がですね、安いですね。その辺も大きな魅力じゃないかなと思います。で、残念なところは、若干やっぱ動きはもっさりしてる。ただ、基本的にこういう電子書籍リーダーはみんなもっさりしています。あと、Android バージョンが11位なので、ちょっと古いんですよね。まだアプリのところでね、使えないアプリってそんなにないと思いますけども、今後ですね、どうしても Android バージョンが古いと使えないアプリっていうのは少しずつ出てくるかもしれないんでね、そこだけはちょっとデメリットかなと思います。購入先についてはですね、動画の下の説明欄にリンクを置いておきますので、そちらの方から確認をしてみてください。はい、今回は以上です。